こんにちは、アイルーです。今回は後で情報まとめ動画です。いろいろ要素盛りだくさんなので、解説しながら触れていきます。まずはお知らせ画面からね。一番上にあるのはレッドチリ味の新スキンについてなんだぜ。確率アップガチャが開催されてるみたいです。次にあるのは競技チャンピオンズリーグのステージ入れ替えについて、英雄神殿から古代の祭壇に変更、ドクターワサビのカスタムコンビが一時的に使用不可になるが、もともと制度運賃なのでどうでもいいんだぜ。そして新スキン追加されたレッドチリが強化、何度目の強化なんでしょうか。フォトカードがコンビに追加されて強そうね。コンビペットも順当にスコア強化で、宝物ではメロンダイナマイトが強化。レッドチリコンビのコンビボーナスも強化されて、クキチャレのランク達成スコアのハードルも強制、強化されてスコア稼ぎやすくなるので、それに合わせてスコアハードルも引き上げられます。あとはランダムチャレンジの期間が伸びるのと、イベントの不具合がうんぬんっていう報告ね。すっきりしたお知らせ画面だったけど、強化とか嬉しい情報もあったんだぜ。そして今回の新実装クッキーは、このブラックペッパー味です。そして次に見ていくのはロビー右にあるイベント画面、毎日ギフトとウィークリーミッションは飛ばして、こちら、新イベントなんだぜ。イベント期間中、ステージを走ってると、材料袋と同じ感じでゼリーが飛んでるので、それを集めて交換していく感じです。おすすめは背景が紫、青、になってる上の4つで、スーパーレア宝物はこういうイベントで無償入手できると美味しいので優先しましょう。背景がピンクのものたちは別に交換しきれなくてもいいんだぜ。一応強化刻印チケットはあればあるほど、いつか全部使ってまでスコア突き詰めたい時に有用なんだぜ。交換に必要なゼリーはブラックペッパー味で走ると出やすいみたいです。でもいろいろ競技やらリレーやら走ってると、なんだかんだ集まって上の4つは交換できると思うので、他のついでにこなせるタイプの有料イベントですね。どうせ交換用のゼリー余るし報酬もっと欲しいくらいよね。報酬追加希望ぬ。そして次はブラックペッパーが実装されたので、それに関連したイベントです。下のミッションをこなしてポイント貯めて上の報酬をもらう感じです。ポーションも合わせると大体クリスタル2000個分以上の報酬がもらえるので、ぜひとも最後まで報酬回収しておきたいところなんだぜ。そして次は勇敢くんのスキン配布です。ファッションウィークの1位の人が作ったスキンが配布されます。これがクッキーワールドの有効なのかもしれません。ちなみに後でここのストーリー見返せると思ってスキップしたら見返せなくてへこんでます。そしてお次は、メロンダイナマイトが強化されたので、メロンダイナマイトがもらえるイベントです。今後通常加点宝物として使われると思いますし、スーパーレア宝物が3つももらえるのは美味しいので、ぜひとも最後まで回収したいところです。メロンダイナマイトは仕様も変更して手動発動に戻ってるんだっけ？わかんない。それでメロンダイナマイトに関連したイベントも開催されてて、こちらもクリスタルや宝物10連チケなど、報酬豪華なので回収しておきたいところです。このゼリースキンもらえるイベントも残り2週間なので、自分のようにまだ回収できてない人は回収しておくといいです。そんな感じで新しいイベントについては以上なんだぜ。今回実装されたのはこのブラックペッパー味。そして最後にこちらの画面で変更点を見ていきましょう。まずはクキチャレ、カラントとミンチョコのオーブンイベントが終わり、ブラックペッパーが始まりました。報酬回収しっかりしておくんだぜ。そして限定イベントの砂嵐団では、チャプター2が解放されました。こちらは改めて動画出すことはしませんが、Twitter で編成や攻略法を発信していく予定です。本アカでは攻略情報を発信するだけの機会になってるので気兼ねなく Twitter のフォローもよろしくです。感情なんていらない、攻略情報だけツイートしていろ。そして宇宙ドーナツ王は若干諦め気味ですが、一応みんな積んでるっぽい難関ポイントまでたどり着いてる動画は撮ってます。また今度投稿しておきます。そこを超えることはもうなさそう。それでリレーでは。特に変更もなし、前回本性がヨーグルカに変わったくらいなんだぜ。嘘がうまそうなクッキーイベントは結果発表来てて。競技では新ステージが来てます。この古代の祭壇は確か一番短いステージだったはずだけど、そうなると、ピザ配達エリアが超長距離ステージだから、短いステージと超長いステージが同じタイミングで存在することになる。これは環境が変なことになりそうですね。そしてストーリーは特に変更なしで、カスタムランも特になし。その次はこのレインボー鉱山。こちらはレインボーキューブを集められるイベントです。毎日入れるので、毎日走ってレインボーキューブを回収しましょう。そして、定期的に開催される GCL、グランドチャンピオンズリーグで1回戦を勝ち抜くと、鍵を入手してると思うので、その鍵を持ってるとこのような画面となり、レインボーキューブをもらえるステージ以外のステージを走れます。でも報酬そんなに美味しくないし、超激ムズなので、別に入れないことを悲観しなくても大丈夫。これ確か20分くらい走り続ける必要あるんですよね。でも20分あっという間に経つのよね。走り直してスコア詰めるとなると地獄そう。それでお次はレイドランですが、特に変更はないです。そういえばソロモード追加されてからレイドランの動画出してないね。なので開封結果だけでもどうぞなんだぜ。はい。というわけで今回のアプデ情報は以上となります。メインはブラックペッパー実装と、レッドチリ強化とメロンダイナマイト強化で、砂嵐団イベントのチャプター2をやっていくといいでしょう。それでは最後までご視聴ありがとうございました。この動画が参考になったと思う方は高評価お願いします。おつぶた様でした。のし。